やケルクソン開けてきたと思います。今日はですねついに ASA の日本バージョンのプレイステーション4も出まして、いい感じの景気かい ASA アグアっていう感じかと思いきや、今回なんと衝撃的なニュースが入ってまいりましたので、みんなと共有していきたいと思います。なんとスネイルゲームス株価1ドル下回りました。はい、そろそろ本当にスネイルゲームスの株価紙くずレベルになりそうです。やばいです本当に。っていうことなんで、今日はいかに現状のスネイルゲームスアークを作っている親会社ですね、ここがやばいのかっていう話をしていきたいと思います。さすがにね急に潰れたりしたらうわーってなるので、一応前段階でまだ潰れるか分かんないんだけど、めちゃくちゃやばいよっていう話という感じで、本日もくじってみましょう。1つ目スネイル瀕死2つ目現状の解説で、最後にそれを踏まえて今日のまとめやっていきましょう。でまず1つ目なんだけど、今日話す内容はスネイル瀕死って感じで、スネイルゲームスっていう会社があるんだけど、これはアークをもともと作っているワイルドカードっていうですね会社があるんですね。でこのワイルドカードっていう会社に関しては、基本的にはですねアークをずっと作り続けている会社なんだけど、その上に親会社でスネイルゲームスっていうのが存在してます。でそのスネイルゲームスはアメリカのナスダック市場っていうところに上場してるんだよね。なので株価とか財務の内容、まあ、お財布の中身が見れるんですよ。でそんな中で結構前々からここら辺やばいよねっていう感じで、普通にスネイル潰れたらアークどうなっちゃうのっていう形になるので、結構ねそこら辺はみんなと注意して見てたり、動画にしていろいろああだこうだみんなとね情報共有したりしてるんだけど、そんな中で新しい情報として株価が1ドルを切るっていうね、まあ、なかなかやべえなっていう感じで、まあ、とりあえず為替レートとか無視するとなんか株価がなんか90何円みたいな100円切るみたいな感じになってて、結構尋常じゃないぐらい安くなってるみたいな感じで、でまあ別になんかなんていうの、株式分割とかしたりとか薄まったりするようなことをなんかいろいろやってるわけじゃなくて、自然と安くなっていったっていう自然にナチュラルに価値が下がったっていうかなりやばいことになってるので、そこら辺含め今日はちょっとですね見ていきたいなというふうに思ってますので、現状の中身をちょっと俺は別にそんな詳しいわけではないので、チャット GPT にね俺実は有料で契約してて、かなり YouTube のねいろんなことをやる上でめちゃめちゃ役立っているすげえいい助手なので、そのチャット GPT 先生にいろいろ今日聞いてきたので、みんなとスネイルゲームスの現状見ていきたいと思います。で、まずですね早速この現状の解説の中で、まあ結論これ何がやばいのって話なんだけど、結論一番やばいのがアークがこれ倒産しちゃってね、スネイルゲームスが倒産して会社が潰れて、でまあなんかなんて言うんだろうな、版権がチューブラリンになって、スネイルゲームスがアークの著作権とか持ってるからね、なのでそのまま潰れて版権も回収とか譲渡が不可能になって、で一生アークっていうゲームがこの世から消え去ってしまうみたいなのが一番最悪なパターンなので、っていうかまだ ASA が出てスコーチダースも出てないしセンターも出てないしっていう感じの状況なので、はい、なのでそういった中で現状結構ね危険が危ないっていうところになってますので、それを踏まえて現段階としては一旦ですね、一旦この状況でスネイル潰れるかどうかなんだけど、まあ、チャット GPT 先生の感想としては、まあ正直リスクはあるとまあもちろんね、全ての世界中の全ての会社に倒産リスクっていうのは 1% でも必ず存在するのであれなんだけど、普通になんていうの、会話の流れから考えて大きく存在するって意味ねっていうところになってます。でなぜかっていうと、スネイルゲームスが現状倒産に近いかどうか評価するのは複数の要因が考慮する必要がありますってスネイルゲームスに対してチャット GPT 先生は言ってるんだけど、企業の倒産リスクっていうのは財務状況ね、お財布の中身と、あとはマーケットのパフォーマンス、ゲーム業界でのパフォーマンスとかで売り上げとかで、さらに将来性、まあ今後 DLC とかゲームソフトがどのくらい売れるのかみたいな話になってくるんだけど、まあそういった形でさらにプラスで言うと、まあそのゲーム業界ね、業界内の競争力っていうところとかも影響されますよねっていう感じで、全部弱いじゃんっていう感じなんで、財務状況で市場でのパフォーマンスで将来の見通しで、さらに言うと競争力っていう部分が、まあ競争力は多少オリジナル性とかあるから強いかもしれないんだけど、オリジナルブランドが強いからね、アークのなんだけど、結構どれにおいても弱いし、でさらに
ポイントとしては、そう、俺アメリカで別に、なんかやってるわけでもないので、英語 の、 その財務諸表とか見れないから、読めないから、バランスシートとか見れないから、とりあえずチャット GPT 先生にビュッて呼んでもらって、でこれどうみたいな感じで、まあ、あの実際 の、 今出てる段階で の、 なんていうの、成績表みたいな感じで、まあ、あのお金の流れがこうあってみたいなものがオフィシャルで公開されてるのね、上場企業だから。それをチャット GPT 先生に見てもらったら、あのめっちゃやべえっていう結論ね、結論めちゃめちゃなんか小難しいこと言うとるんですけど、めっちゃやべえって感じだったで、まあなぜかっていうと、まあ、やっぱりそのアーク の、 あの収入源がスネイルはなんか大部分を占めてるらしいんだよね。明らかにその財務の部分のやつを見ると、アークの関連商品とかフランチャイズから得ているお金、収益が会社の大部分を占めていますっていうところで、まあ、まずもう明らかにアークっていうものの収入源がもうほぼ一本でスネイルゲームさ生きてるとっていうところになってるんだよね。なので、まあ、そこら辺でですね、かなりあのアークというものがなくなったらスネイルは潰れるイコールっていうような状況らしいです。でさらに言うと、その株価があの1ドルを切った状態とか、まあ、あの最近あの直近で1ドル切ったんだけど、その前は1ドル前後を、まあ、あのうろうろという感じなので、そういった部分を踏まえて、まあ、かなりやばいという形になってます。でさらに言うと、その気になったのが、俺その上場廃止になるんじゃないのかっていうのがあって、その上場廃止って何かっていうと、まあ、あの株式上場しますみたいな、日本で言うと東証とかなんかいろいろあるじゃん、東証一部に上場するよみたいな感じでやったりするんだけど、そんな感じでアメリカも同じように上場しますってなってて、そのナスダックってとこが、まあ、あの今スネイルがいる市場なんだけど、まあ、そんな感じで上場をしてるんだけど、この上場にふさわしくないから脱落させるみたいな、上場廃止っていうような流れになったら、まあ、もっとやばいよねって、まあ、これどうなるかっていうと、要するに資金調達ができなくなるし、会社としての信頼がもうなんて失墜するみたいな感じになったりするから、まあ、こういう時は大体どっかに買収されるんだけど、まあ、一時期ね、あの日本企業も結構買収されたりしたじゃんっていうところなんで、まあ、そんな感じで結構ですね、上場廃止にそもそもなんじゃねって思ったんだよね。で調べてみたんだけど、まあ、小難しいことがいろいろ書いてあったんだけど、とりあえず一番最初の入り口なんだけど、最低条件として、まず連続30営業日にわたって最低1ドルの終わり値を維持できない場合、上場廃止のプロセスが開始されます。まあ、要するになんだけど、30営業日だから30日じゃなくて、営業日で月曜日から金曜日までの、まあ、30日間分ですね、ここで1ドル未満の終わり値ですね、まあ、何時にそのナスダックが閉まるか知らないけど、まあ、とりあえず今日でこの時間で営業日終了ですっていうね、その終わりの時の値段なんだけど、その終わり値が、まあ、1ドル以下 99.99 セントとかわかんないけど、とりあえず1ドル以下の、まあ、何セントとかになった段階が30日連続で続いたら、とりあえず、はい、もう上場廃止しますみたいな、もう上場企業としての、なんていうかな、的確な企業ではありませんというか、君たちはもう一回排除しますみたいな感じのプロセスになって、ここからね、いろいろ猶予とかあったり復帰とかいろいろあるんだけど、まあ、とりあえずそこは小難しいから一旦置いといて、そもそも今回俺が動画作る、みんなにやべ、これ一回共有しといた方がいいなって思ったきっかけは、1ドルを切ったのねなので要するにすでに少なくとも1日は上場廃止につながるプロセスが開始されるための1日目が来たという形になります。まあ、次の日がまた1ドル以下だったら2日目終了で、残り28日っていうデッドラインが来るんだけど、まあ、ここで1日を、まあ、なんか1ドルとか、 なんか2ドルとかで過ぎ去ったら大丈夫なんだけど、そんな感じで結構今ですね、まあ、結構じゃないね、もう相当やばいで、まあ、なんでこんな株価が落ちてんのって話なんだけど、結局さっきも言ったけど、スネイルゲームスの収入の大半がっていうか、もう依存してるってチャット GPT 先生は言い切ってるんだけど、そのまあバランスシート見れるからね、普通に。でそれを読み込んだ結果、依存してるという話だった。でそのアークの売れ行きが
良くないと、まあ、あの最初の初動はすごい良かったよ。初動の ASA のスタートは良かったんだけど、まあ、別の動画にもしているようにユーザーが8割ぐらい減りましたと。でそうなってくると次の DLC の、まあ、あのアドベンチャーパックとかで、あとは DLC マップっていうのが売れないよねってなると将来性バツって感じになるじゃん。で2023年に関しても2022年の1500万ドルの収益から900万ドルまで、まあ、半分とは言わないけど、まあ、相当下がってるんだよね。相当下がってる。なので、まあ、1500万ドルから900万ドルぐらいまで下がってるっていうところは、まあね、まあ、単純に言うとさ、まあ、わかんないけど月収15万円の人が月収9万円になったみたいな感じだからまあやばくないみたいな、これ超単純化して話してるよ。なのでまあいろいろね、すっ飛ばして言ってるけど、分かりやすくね、ふんわり言うとそんな感じになってるから、普通になんかさまあやばいでしょって感じにはなってるので、普通に年々ね、落ちてるんだよね収益が。でそんな中で負債だけがずっと増えてって、で現在1250万ドルで、まあこれはまあ去年か2023年のデータだからあれなんだけど、そういう感じで結構財務状況もやばくて、まあ、お財布の中もめっちゃピンチで、でそのなんていうかな、スネイルゲームスを評価する株価っていう指数というか指標というか、まあ、そこの数字も1ドルを切るっていう上場廃止になるラインを下回ってるんだよね。なのでこれがいかにやばいかっていうところで、俺はマジでアーク消えないでくれって心配してる。さすがにちょっとね、いろいろおいスネイル何してんだよみたいな感じでネタにしてたんだけど、さすがにちょっと俺心配してる。えこれマジで大丈夫、本当に大丈夫、セドリックだ大丈夫、給料もらえてるとか思ったり、あとはマジでアークが消えることは、まあ、最悪さ俺らさ待たせられたりバグとかに慣れてるから、最悪スコッチとかセンターが遅れても、まあ最悪俺らそこら辺は大丈夫じゃん、分からんけど、俺はなんか大丈夫なんだけど、もう訓練されたサバイバーで脳みそにな、あの中にエレメントをですね十分に敷き詰められておりますので、もう本当にエレメントに支配されて、もうアークの奴隷となっておりますので、はい全然大丈夫なんだけど、まあそんな感じなのであれなんですが、アークが潰れることだけは嫌だなっていうふうに思ってるから、ちょっとねそこは本当に厳しいかなっていうか、本当にやめてほしいなっていうふうに思うっていう感じなので、まあぶっちゃけね現状から言うと本当に危機的状況で、スネイルがマジで邪魔っていうような形になってるよねっていうのが、まあまあ、現状かな。もう普通に忖度なく綺麗事なく言うと普通にマジやばいって感じですね。本当に企業価値がゴミになってるっていうところ、この会社価値なくねみたいなっていうような下がり方というか評価を、まあ、みんなからされてるんじゃないかなっていうところで、今日はね最後にこれを踏まえてまとめをやっていきたいと思います。で、まあ、まとめとしては、まあ、単純に1ドル株価切りましたと、これって上場廃止ラインにも触れてますと、これが、まあ、30日間続くと、1ドル以下の終値が続くと普通にスタートします、そのプロセスが、はいもう上場廃止になりますあなた方はっていうのに、もうスタートして通知がいくらしいんだよねっていう感じです。でまあその後はね、いろいろさっきも言ったけど細々したのがあるので、復帰したりなんか猶予があったりとかいろいろあるんで、まああれなんですけど、まあ、そんな感じになってるのが現状で、スネイル自体はアークをもう本当に収益の柱、アークに依存した、まあ、なんていうの、生活の基盤というか、もうお財布になってるから、収支の部分でもう完全にアーク頼りというのが現状ですと。でそこにおいてアークの現状どうですかというと、まあ、皆さんご存知の通り Steam での同節数が、まあ、もちろん初動はね爆伸びする、まあ、お祭り状態なのでそこから下がると思うんですけど、さすがにそこから8割は減りすぎですなので8割も現状減ってしまったというのが今の、まあ、なんて言うんだろうな、アークの実態っていうところなので、正直スネイルゲームスってアーク以外価値がないっていうことなので、じゃあみんなは何の価値基準で判断するかっていうと、アークにどれだけ人口がいて、どれだけ売り上げが上がってて、今後の DLC がどれだけ売れるかっていうところが価値の判断基準になると思うのね。でそこで、まあ、アークのっていうか ASA の人口スチームで8割減しましたみたいな感じだと、まあねっていう形にはなるわけなんですね。
でそれも本当に自爆とか完全に、まあ、自爆っていうのはもう全然なんかいけてない状況を自分で作ってるっていう意味合いの自爆ね。で本当にニトラドの品質が悪かったり、あまりにもアーリーアクセスとはいうにはお粗末な出来、その割には値段がめっちゃ高いっていうところで、本当にマジでやばいよねっていう評価がはっきり言って海外の投資家とか海外の人たちのその目から見ても、まあ、海外っていうのはワイルドカードが存在するその地元、まあ俺らで言うと任天堂が日本の企業だから近しい感じで情報とかゲットできるじゃん、任天堂とか、まあ、ソニーとかそんな感じになるじゃん。なのでまあそういったノリの人たちから見ても、あこいつらあかんわってなってるっていうようなのがやばい。でさらに俺がちょっとなんかなんていうな、ムカついたじゃないけどなんかちょっと憤りを覚えたのは、まあ、結局スネイルゲームスにはアーク以外の柱がないというのが結構なんか微妙だなと思った。でスネイルゲームスって今までいろんなゲーム出してるんだよね。要するに彼らのゴミみたいなだだ滑りしたクソゲーたち の開発費用とかを、まあ、捻出すべく ASE が、まあ、なんか消費された浪費されたって感じで、マジでスネイルゲームス価値ないよねお前らっていう風に思って、公式サーバーではチート団体だしマジでふざけてるっていうところで、マジでなんか好きなゲームを壊すんじゃねえよみたいなところで思ったので、マジでなんていうかな、感情論だけじゃなくて実質な、そのなんていうの、数字的な感情を抜きにした話にしても本当にスネイルゲームスって価値ないんだなっていうのが今回改めて、まあ、チャット GPT 先生をねいろいろ使ってみて調べた結果分かったので、まあ、マジやばいなって感じだった。まあもちろん俺はね別に株のプロとかなんかそのなんていうの、経済系のなんかプロではないので、もちろんなんかねなんか全然違う感じの話もあるかもしれないんだけど、まあ俺が分かる範囲でね、でまあとりあえずまあいろんなね分かりやすくいろんな人に共有できる形でまあ伝えるするとそんな感じになってるかなっていうところなんで、まあ逆に詳しい人いたらね全然突っ込んでこれはこうだよとかねいろいろあればコメント欄でね前回の動画みたいにいろいろね教えてほしいんだけど、まあ、そんな感じでですね結構今の状況としてはチャット GPT 先生にいろいろねデータぶっ込んでチャット GPT 先生に調べてもらっていろいろね会話をしたところ、そういう状況なのであまりにもちょっとね現状がひどすぎるというところで、今回はですね1ドル切ったからさすがに素人の俺でもやばいのはわかるぞっていうところでまあ調べてみたんですけど、まあ、思った以上に根が深くてやばかった。スネイルは何の価値もないのに、っていうのもワイルドカードはもともとスネイルの子会社じゃなかったんですよ。単純にスネイルゲームスは独立したベンチャー企業だったんだけど、アークが当たってまあなんか一発屋みたいにボーンってなってふおーってなって、でその時景気が良かった中国企業のうちの一つのスネイルに出資してもらったみたいな感じで子会社になったと思うから、まあ身から出たサビっちゃ身から出たサビなんだけど、まあやっぱりアークって今も昔もその経営とか広告とかそのなんていうかな戦略とかなんかわかんないけど、そこら辺のまあなんか資本主義的な動きのあれが下手くそよねって思った。本当に才能はクリエイティブの才能マジ最高なんだけど、そのクリエイティブを生かす技術力とか運営力とかそういったのがマジ乏しいのかなと思って、本当にね才能がちょっとね悪い方向に行ってしまって悲しいなっていうようなね、そんな感じの俺の感想かなっていうところなんでね、今回ですね実際問題1ドル切ったけどさすがにやばくねって素人のね俺から見ても思ったので調べてみた結果だいぶやばかった、だいぶやばかった。なのでちょっとね一旦プレステ5が出て結構お祭り気分だったんだけど、ちょっとさすがに俺それ深夜に見てふっってなって調べてみた結果なので、ぜひね皆さんもねそんな感じでまた何か情報あれば教えていただければなっていう感じで、 とりあえずまあなんか今はまだ生きてるし、そんな急に潰れることはないと思うから、多分知らんけど俺はそんな経済に詳しくないからあれやけどただまあ結構旗から見ててこれマジやばいんじゃねみたいな、どうなるか分かんないんですけど、可能であればもういい加減ねなんかゲーム会社気取りをするのは諦めて、まあ特に何もできないからとっととワイルドカードを、まあ、マイクロソフトでもいいし
まあ、あとは中国企業だけしか売れないっていう、まあ、中国企業だからねスネイルは。なのでであれば、まあ、本当にテンセントとかに売っていただいてとか、あとはまあ分かんないけど日本でもいいですけど、なんかスクエニとかに売ります、分かんないけど任天堂に売る、まあ、無理そうだけど、まあ、夢はねいろいろ語るだけはあれなんで無料なんでまあ、とりあえずゲーム分かってる会社が買収してほしいなっていうふうに思ったりしますね。なのでね、本当に別に俺はどこの国の会社でもいいので、ちゃんとアークが機能するっていうので運営してくれるのであれば全然いいかなというふうには思いますね。ぜひみんなの意見とかね、なんか知識とかもなんかあればコメント欄で教えていただければなって感じで、今日はですね、さすがに俺もめっちゃびっくりしたから一旦ね調べてみたらすげえことになってるわっていうところでみんなとまたね情報共有してまいりましたのでね、なんかねあったらまた次もねまた共有できればって感じで、次のこういったスネイルゲームス系のニュースが倒産じゃないことを祈ります。次のニュースが、はい、怖え俺マジでアークをこの世から消すんじゃねえぞスネイル。それではですね、本日はこの辺にしておきたいと思います。で KTR 組ではこんな感じでですね、アークの動画 ASE の頃からですね作っておりまして、 ASE になってもですねこんな感じでサーバーね自分で作ったり、あとはですねいろんな動画出したりしてるんで、ぜひ皆さんチャンネル登録と高評価で応援していただければ嬉しいです。でさらにですね生放送とかもやってますので、ぜひね皆さんですねそういった形で見ていただければって感じで、今日はこんなにしておきたいと思います。それでは本日もご視聴ありがとうございました。またぜひ次の動画でお会いしましょう。バイバイ。